新協定で、うん、あのボートが小さいんですよ。こうじゃないでしょ、うん、こうじゃないでしょ、うん、でスピード上げるでしょ、うん、でブレーキガーってかけて水がこう入るでしょ、うん、でおっぱい入れるじゃないですか、うん、こうガーって、うん、タクトオーパスとかあこの間リリースされて、そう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 、なんかいい感じで、僕ら個人的にいいですよ、いい感じでリリースされたなと思ってて、ありがとうございます。でそれにまあ、 あの開発に携わってたっていうのはあの後から知って後から知ってリリースされたんだっていうので遊んでは見て、うん、でなかなか変わったシステムだなと思ったりしたんですけど、うん、ひろゆきさんはどのパートを担当されたことになってるんですか。僕はだからあの何にもない真っさらなところに書き始めた。あ、なんかテーマいただいたわけじゃなくって、最初に一緒にやりたいって言われて、何ありますかねって言って、本当に真っ白や。そう、それでそれをなんかご飯食べながら喋ってたんですね、うんうん、で僕は最初協定がやりたくて、全然違うね、うん、はいはい、で協定どうですかねって言って、あれエンジン抽選なんですよ、はいはい、自分で分解して、そうなんですよ、整備してから出すんですよ。そうなんですよ、そのエンジンをどう作るかというまず問題が面白そう、ゲームっぽいし、あれ1週間前から携帯取られて合宿生活なんですよ。外部とは一切接触できないんですよ。なるほど。ここもなんかゲームっぽいんですよね。うんうん、確かに確かに確かに。で、これを全部女の子にしたら面白いなっていうんで、うんうん、で、協定のあの偉い人に、うん、これゲーム化だったら許諾できますかね、協力してくれますかねっていうところまで話したんですよ。おー。でもそれが聞いてて面白い。うんうん。で、ひろみくんがあるんだったらいいよっていう話までいただいて、うんうんうん、それでやりたいなぁ、これだったら面白いんだけどなぁと思って話したら、ん？つってすんげえクエスチョンが、それでそうかと思って、うん、でも協定の方はねガチガチ食いつきましたね。頭の中の 10% か 15% ぐらいは、協定俺やったらこんなゲームにすんなとか、うん、まあ、例えば Web3 使えば、はい、ギャンブルでゲームできんなとか、クレタやったらいけるなとか思ったりしてますよ。新協定で、うん、あのボートが小さいんですよ。でボディーボードになって、でここにこうあのハンドルをつけて、うん、こういう風に走る。でエンジンがこう一緒についてるんですけど、うん、こうじゃないでしょ、うん、こうじゃないでしょ、うん、でスピード上げるでしょ、うん、でブレーキガーってかけて水がこう入るでしょ、うん、でおっぱい入れるじゃないですか、うん、こう、うん、ガーッ、まあ、最初からパンパンパンってなるんですけど、でそんなことを考えてたの。女の子のそのおっぱいが揺れるとかいいよな、ムービーとしてもね、そう、ああ、ああ、時にパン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 でゲームだから、うん、そういうのがすごく面白いかなと思って、で、まあ、エンジンのこととか密閉空間だったりとか携帯が使えない、でその中で何人かが生活しなきゃいけない、それで指導官がいる、うん、自分の指導官がいるわけです。実際あれですからね、ボートって昔の海軍じゃないですからね、あの本当笑えないぐらいガッチガッチガッチですよ、ね、あ、そうです。でもあれ、うん、スタートも面白いの、ね、ボートってどっから走ってきてもいいから、うん、時間でパッとここに入ればいいから、そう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 、バーンってこれピタッと入らなきゃいけないから、あそこでパンと、そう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 、あの駆け引きが面白いの、こっち側のスタート前の、それがね、なんかちょっとワクワクするんだね。皆さんがボートのルール知ってるから、あ、そうそうそう、ごめんなさい。あのさっきのエンジンの抽選も面白い、ね、そうなの、あれが面白い。あの時点で大体決まっちゃう、決まっちゃうんでね、決まってるんですよね。うん、このエンジンはもうダメだ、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 エンジンなんだみたいな。でもこいつは、いや、それも無理だみたいな。うん、あとは、もうその、このライン切る。そう、切った時とね。とこと、コーナー。1コーナー。ダッチコーナー。あそこでもう、まあ、ほぼ、もう、フェンドラーと割りだ。フェンドラーとか、もう、バカだな。前のやつの波踏むからね。そうですね。俺結構詳しいな。詳しいね。俺も結構詳しいな、恥ずかしいな、逆に、うん。あの、言ってはないですけど、やっぱり研究はしたんですよね。ああ、そうなんだね。ゲームとして成り立ってるわけだから、成り立ってる、それが、うん、だからそれはちょっと勉強せんとあかんなと思って勉強したんですけど、あれやっぱり見てても面白い、うん、うん、平和に友達がいたら行って たまに覗いたりなんかしてて、今なんかあのね、あのライブステージがあって、ライブステージ、うん、どういうことですか、え、外に、それで、
あの女の選手がライブやったりした。いやマジですか、うんうんうん、そんなイメージじゃなかったな。もう今可愛いのよ本当本当ですか、うん、本当かな。なんかものすごく客の質が競馬とは違うイメージしかなくて、おうおうなんてされるの、一段、なんて言いますちょっと落ちるかっていうんですかね、うんうんうん、柄の悪さみたいな、そうね、半端なかった、うんうん、それはある。競馬でも、うん、最近金で良くなったけど、ユータって初戦知れてるっていうか、うんうん、すいません、競馬ファンの皆さん。なので、あの、協定はもう一段二段ぐらい落ちるイメージが僕にはあったんですけど、今そんなことないですか。うんうん、あ、綺麗になったし、昔みたいじゃなくて、今すごく施設が綺麗になって、それで女子選手がいるから、うん、それ目当てに来てる人もいるし、へすごく面白いのよ、なんか。ちょっと女子プロ見てるみたいな感じ。ああ、なるほど。その感覚で、あの、協定今見られてるんだよね。一回行くか、うん。これ勝ち気な性格出て勝ちに行っちゃう。いやいやいや、ちょっとか、ちょっとでいいんだって、あんなの。そう、性格出ちゃう。ちょっと勝っとくのが面白いんだって、風な喧嘩とかって持ってんのが。だって、ドキドキしないじゃないですか。そう ?100 円で、ドキドキしないですね。ああ、そうなんだね。うん、ねえ、タピさん、どう行ったら勝ちたいよな。そうですね。ただ私はやったことないんで。まあ僕もやったことないよ。僕も協定はまだ勝ったことない。そうか、勝ち気な人ってそうなのか。俺なんかやっぱゲームなんだよな。100円でも握ってるとドキドキしてるんだよね。ああ、うん、そこが違うんでしょうね。そうだね。だからすごくたまに行くと面白くて、ビン全然入ったみたいな。すごく面白い。確かに言われてみれば僕カジノ行って1万円とか2万円とか買ったぐらいでも喜びますもんね。ああ勝てば勝てば、なんそうですよ、うん、あと競馬がダメなんですよ僕、うんうん、馬年で、うん、無茶当てられてるのもね見てらんないんだ俺。自分じゃないか。そう、あもうあれがね俺なん、そう馬走らせなくていいだろうと思ってて、馬じゃなくていいだろうっつって、うん、馬年なんだろうっつって、そう俺馬年なんだよと思ってだから自転車とかボートのが好きですね。あんまりやらないけどたまに見に行ったりはしますね。競馬も最初の頃買ってたんですけど、うんうん、もちろん熱中はしてないし僕の性格だから、うん、最初の頃なんかラッキーで買ってたんですけど、近年一回も買ったことないですね。なんで？多分あの万馬券当てたいからめったにこれ使ってるんだと思いますそういうこと？そう。だからドカーンって楽しそうじゃないですか。あ、まあね。ドカーン。ドカーン来たらね。ね。確かに楽しい。ドカーンを目指してるから、ドカーンになってます。全然ダメ。全然ダメです。だって、来た時、うーって言えないじゃないですか。1.2 倍とか言われて。うん、いや、すごい。1200円。だから、本当に憧れてるし、尊敬したらこういうとこよ。僕にはないから、それが、ドカーン、ボカーンってないので、意外と平坦なんだよね。あのお金がなくなっても本当に何だろう、生活費がなくなるぐらいのお金だから、うん、僕はね、うん、ああなくなるとか仕事しなきゃってちょっと仕事すれば埋まるぐらいのところでデコボコしてるだけの話なので、うんうん、そんなねえあそこまで落ちない、うん、そうですね、うん、あれやりすぎ、うん周り見てても、いや、すごいな。あそこまで落ちて。落ちてく時もすごかったし、上がってくる時もすごかった。ドカンドカンって、ね。上げか下げかね。あの時本当に何だろうな。競馬と同じ人生だった。うん、なんか、ときめいたというか、あの上がってきた時に。あ、すげえ。どんな小説よりも、あれです。ときめいて。安いですよね、小説にしたらシナリオ。だから普通に上がっていって、バコーンとしたらバコーンと戻るっていうシナリオを書いたら、うん、安いシナリオ。どうせそうなるでしょっていうシナリオになってるじゃないですか。絶対ならないっていう。それなったから、いや、そんなことあるんだなっていう。いや、もう本当すごかったな。場外だけ狙っていつか来ますよね。いやいやいや、来ない人の方が多いと思うよ。若い時に気づいたんですよ。うん、カプコンで働いてたじゃないですか、うんうん、カプコンで働いて僕ずっとヒット打ってたんですよ、うん、実は出すタイトル全部赤字になってないんです、一本もなってないんですよ、うん、ずっと黒字打ってたんです、うん、ある時気がついたんです、会社って支えられないんですよ、うん、僕がずっと黒字打ったって、うん、あと2人いてて、その2人のうちの1人でもかけると
僕がヒット打っても帰ってこないんですよね。なるほど。で僕だけが打ってる時代じゃなくて、うん、3人で123123123でやってたので、うんうん、会社支えてるのは誰だったら1の藤原徳郎ってやつが、うん、ホームラン飛んでくるんですよ。魔界村とか千住の神とかって懐かしい。そしたら点がババッと入るんです、うん、岡本がって打ってても、うん、その月は回るけど結局その程度です。自転車走行ってでもずっとリーディングヒッターを取ってたと何年間ゲーム業界ではさっき平井さんが3割言ったけど10割で打ってたんですよ。入社してからずっと1本回さずずっと何年間も打ってたんです、うん、それ5年間ぐらいずっと1本回してないんですよ、うん、で結果何にも支えられてなかったんですよ、うん、で気づいたあの100本のヒットより1本のホームラン。ああなるほどね。そこからがそのファイナルファイトだったりストツーだったり、うん、でバイオハザードだったりオリンピアだったりモンハンだったりみたいになっていくんですけど、うん、結局その遠くに飛ばすしかないんですよ。1本カーンと飛ばしたら次続編とかそれを柱にしてその会社支えられるじゃないですか。そう、ね、結局そのどんだけ僕が飛んだんだだけなんですよ、うん、であのゲーム名作でしたねって言ってもらっても、うん、所詮そうだよ。そうだから その何回空振ってもいいから、うん、もう場外1本で良かったんですね。なので、自分がやってたゲームリパブリック時代は、うん、やっぱりこう独立したばっかりだから当てに行かなきゃみたいなところもあったんですけど、うん、で一本も当たらなかったんですけど、うん、あのその後はやっぱり狙ってますね、うん、狙って打ったっていう初めてのホームランだと思うんですけど、部下にある時こう言われたんですよ、はい、僕が世界一になれるんだったら多分勝たんだと思いますって話を急にしたんですよ、うんうん、で世界一になるんだったら世界一って目指してんのっていうのをすごいびっくりしたんですよ。あ、うん、そうか、そうやって世界一になるんや、だから昔からダメなんだと思って、うん、目指してなるもんなんですよ、うん、で、あ、じゃあホームラン目指してヒットの延長とかと同じこと思ってたんだけど、うん、あ、狙ってホームランと思って、まあ、もうその打席に立った。あ、だから僕なんかその自分で思うんじゃないんだよね。プロデューサーが世界一を目指したいって言われればそれに応じるので全然作り方が変わっちゃうし、うん、っていうことなので、プロデューサーが引き出してくれてる、またプロデューサーの頭の中を引き出すっていうのが僕の仕事なんですね。だから自分ではいつもなるべくフラットに何も考えないようにしてる。頼まれた時にいつでも対応できるようにはしてるつもりなので、それでガシャポンで会社に入れて最初のじゃじゃんけんでしたから。え、何が給料が、何、どういうこと。で1位50万って書いてあって2位45万とか、じゃあやった50万どうこれタピオやってみる一回。そうですね。